さあ今日は運命の豆ルリハの第2幕です。これが親です、オスです。私がこうやってやってる。でこれがね、18日か19日の日に生まれて1日か2日目ですね。巣から転がり落ちてる。転がり落ちるって言っても網の粉切り網の上ですからね。その上に巣箱を置いてましたから大したことないんですよ。それで、扉をですね、そこから出入りしやすいようにということで少し開けとったんですよ。まあ覗かれるってこともあってね、 見やすいからってことで。そしたらもうシャクトリムシみたいにこれがね、伸びたり縮んだりしながら多分落ちたと思います。私がこう箱で世話する時もね、そんなような動きしてましたから。あれから11日経ちました。目はね、2日ぐらい前に開きましたよ。今ちょっとまだこれね、ほとんどうっすらと目開いてますけどね。大きさがね、この先ぐらいでしたからもう倍はなりましたね。鳴き声も力強くなりました。今親が来とったやつですね。あれオスの方なんですよ。やってくれるんですね。あ、なんかまた来ましたね。はい、あんたのどこどこにちゃんとしっかりしないと、ほら、どこ餌食べてきたかね。はい、やってくれ。警戒してますね。カメラを警戒してますね。小さいですからね。そのままね、これ今膨らんできたんですよ。でこうやってやると、ここで喉とか口の中にあるやつがだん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 下へ降りてきて、下がぷくもーっと膨らんで効くのが分かります。あ、今下がってますね。どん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 下が膨らんでいきますね。こっちがいっぱいになったから次はこっちになりますよ。はい、もう少し食べるかね。もう落ちて死にかけたヒナですからね。ちょうどもう一羽のメスがですね、卵をもう一つ抱いとったんですよ。それが次の日にやっぱり生まれましたね。だから自分が育てた方が負担が少ないと思ってね、このふうにしてやってます。うまくいってますよ、今のところは。まあここまでいったらもう大丈夫でしょう。昔子供の時こんなの山から取ってきてやった経験はいくつもありますからね。まあいっぱいいっぱいかな、そろそろ。ももちゃん、こっちこっち、ここもうひな直すよ。いいかい？